私すごく好きなんですけれども、これはクリームになっているタイプみたいですね。これから使うのすごく楽しみなんですけれども、で、今回紹介するものが有機のもの、有機なんだっけ、ビオオーガニックのものですね。このビオって書いてあるものってオーガニックのものなんですけれども、あのビオセボンさんはですね、ビオセボンさんはあのオーガニック系のスーパーなので、オーガニックのものがたくさん売ってます。で、このバルベートっていうメーカー、私すごく好きで、今日買ったものではないんですけど、これもビオセボンで購入したバルベートのもの、これはですね、バルサミコ酢、普通のタイプのものです。これもビオです。で、これはね、イオンで買ったやつなんだけど、アップルサイダービネガー、これもバルベートのものです。そう、バルベートのお酢すごくそんなにきつくなくて、すごく食べやすいお酢になってます。そう、私ダイエット中なのでお酢すごく使うんですけど、これはね、鶏ハムにかけて食べようかなって思ってます。なんかこれもね、オリーブオイルとの相性がすごく良くて、オリーブオイルと塩とこのお酢だけで野菜ももりもり食べれる感じになってます。はい、じゃ次行きましょうか。次、これもまたお酢なんですけど、はい、これはですね、内堀醸造さんっていうところの有機リンゴ酢でございます。有機純リンゴ酢ですね。そう、私ゾリンゴ酢がすごく好きなんですけど、これはね、どうしようかな、納豆ご飯にかけようかなと思ってて、なんかダイエット系の YouTube 見てたら、納豆にお酢入れるとすごくいいって聞いたので、これリンゴ酢。あとはね、私ここのねポン酢だったかな、結構使ってて、岐阜のメーカーなんですよね。私そう岐阜にすごい興味があるんだけど、岐阜の会社で作ってるお酢みたいなので、これそうポン酢だったと思うんですけど、ポン酢がすごく美味しくて、このお酢も初めて使うんですけど、すごい楽しみです。リンゴ酢はね、なんだろう、普通にレタスとかにかけて食べるのが私は好きですね。あと、きゅうりとか、きゅうりしょもみしたやつに、こういうのかけたりとか、するのが好きです。これも有機なので、オーガニックのお酢になってます。あ、リンゴはね、ニュージーランドとかトルコのやつなのかな。面白いですね。そう、カロリーは、大さじで3キロカロリーみたいです。皆さんもよかったらチェックしてみてください。はい、次で食品最後これは粉頭菌の柚子胡椒です。柚子胡椒映ってる、なんか光っちゃうねツヤツヤしてる。あの、私柚子胡椒がすごく好きなんですよね。今日買ってくればよかったんだけど、白だしとかと合わせると柚子胡椒は美味しいです。柚子胡椒、ダイエット中じゃなければマヨネーズと混ぜても非常に美味しいです。うちの母がですね、よくマヨネーズと柚子胡椒を混ぜてエビを炒めてくれるんですけど、すごく美味しいです。で、そう、あの白だしと合わせるのも美味しいし、柚子胡椒ってなんでこんなに美味しいんだろうっていつも思います。私ね、大好きなの。私辛いものが大好きなんですけど、柚子胡椒はね、本当に大好き。あと、なんだろう、一回さ、柚子買ってきて柚子胡椒作ったことあるめちゃくちゃ美味しかった。これはね、大分の柚子を使ってるのかなね。あ、粉頭菌さんが大分のものなんですね、会社なんですね。そうか、そういうことか。
フランスのメーカーなんですけど、このハンドクリームも私いつも使っててですね、会社に置いてあるんだけど、そう、あのフロラマのハンドクリームすごくしっとりするし、あの他の動画で紹介してるんで概要欄に貼っとくんですけど、めちゃくちゃいいです、フロラム。そう、なんかあの精油も売ってたんですよ、あのアロマの精油も売ってたので、そう、あの精油も今度買ってみようかなって思うんだけれども、精油、あのユーカリが欲しいです。風邪ひいた時とか風邪ひきそうな時にユーカリの香り嗅ぐと鼻が通るので、フロラムの今度買ってみようかなって今日思いました。フロラム、そう、これね、マレチクだったと思うんだけど、確かお店がその時あって行きました。そう、すごい好きなメーカーなんです。日本で買えて嬉しいですよね、という感じで、はい、これは石鹸でした。はい、という感じでいろいろ購入品を紹介したんですけど、私これ早く開けたいバルサミコ酢、これはね、でもイタリアなのかな、これイタリアだ、これはイタリアのやつ。なんかオーガニックって私そこまでこだわってはいないですよ。だけどなんかなんだろうね、私はすごいこれからちょっといろいろ勉強してみようかな、まあ、農薬っていうことですよね。体に安心して使えるものがたくさんビオセボンには売ってますので、もしよかったら紙袋も可愛い、行ってみてください。あのね、私はね、池袋東部のビオセボンに行ったんですけど、他にもいろいろお店あると思うので概要欄にリンクを貼っておきますので、よかったら皆さん